どうもはこんばんにちは、いすげです。はい、今日もねデジモンユニバースアプリモンスターズの方を実況プレイしていきたいと思います。はい、ということでね、前回ジャミモンらしきねアプモンにもしかしたらミカがさらわれたかもしれない、はい、何かしらメールがアプリトークが来てましたね。はい、アプモンと2人で来いみたいな。はい、ということで南地区に団地があるらしいんで、そこまで行きたいと思います。あ、その前に皆さんこちらご覧ください。はい、コメントでもありましたけど、スコープモンと何モンだっけ、ちょっと忘れちゃったけど、そうそうそう、スコープモンともう一体の方で作ったんですよね。なんだっけ、あ、これこれこれ、サテラモン。はい、グレード極ですね。はい、すっげー強いっす。うん、こうアタック179、クラック134、スコープももう一応同じ、スコープもクラック高っ高っ強っ、でもスピードが全然違うね。うん、サテラモンの方が全然速い。はい、それからね、このアプリンクがすごい強力なんですよね。なんでね、スコープモンのアプリンクとかにしても全然強いと思います。あとはメディアモンのアプリンクとかね、あ、それとメディアモンと作ったんですよ、相方、メディアモンの相方ドリーモン、こいつですね。はい、ドリーモンとメディアモンでまた何かしらできるらしいんで、そちらの方もやっていきたいと思います。はい、あとサテラモンの戦うシーンもね見せていきたいと思います。では、はい、南地区の団地まで行きましょう。アプリトーク、あ、アプリトークにメッセージが、何何、他のアプリドライバーに話していないようだな。感心感心、ミオが心配なら誰にも話すな。ちなみにロギモンに話したことはこちらの計算通りだ。ひふみが丘南地区の団地で待つ。うわ、ミオが連れ去られたことロギモンに話したらバレてるよ。っていうか、この犯人俺のバディアプモンがロギモンだって知ってるんだ。ずいぶんイスゲのこと詳しいやつだな。ロギモン、団地はすぐそこだ、急ごう。また来た。え、あれ、またアプリトークにメッセージ。なになに、急ぎすぎてはいけないじゃみ、程よいタイミングで来るじゃみ、こちらにも準備があるじゃみ。どういう意味だろう、急ぎすぎてはいけないっておかしな指示だな。それにトークに書かれてたじゃみって前にも聞いたことがあるような。ミオが心配だぞ、早く行くぞ、急げ。よし、行こう。到着。ここがアプリトークにあった南地区の団地だ。もうここまで来たジャミか、まだ早いジャミ、程よいタイミングじゃないジャミ。この声どこから聞こえてくるんだ。急げ、あそこの電子掲示板からだぞ。あ、近いね。その通りジャミ、ミオの行方を知る唯一の手がかり、謎のアプモン様の声ジャミ。何が謎のアプモンだよ、さっきからジャミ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 って。お前ジャミグモンだろ。ジャミー、どうしてわかったジャミか、急ぎは名探偵ジャミか。うまく隠していたはずジャミ。全然隠せてないよ、その声、その語尾、まるまるじゃないか。ジャミー、とにかく急げ、ここにたどり着くのは俺様の予定より早いジャミ。急ぐなって言ったのに、だからもう少しここで時間を潰してもらおうジャミ。時間を潰してもらう？どういうことだ？ちょっとした論理クイズをやってもらうジャミ。論理クイズ？いくつかの文章をヒントに論理で正解を推理するクイズのことだジャミ。いいかよく聞け。この団地には4つの伝統があるジャミ。俺のすぐ横にあるこの伝統のことだね。そうジャミ。その伝統にはそれぞれ操作パネルがついてるジャミ。そのうちのどれか一つでお前らが次に行くべき場所を教えてやるジャミ。次の場所を教えてくれるのか。
ジャミグモにしては随分親切だな。そりゃ向こうの準備ができてないとイスゲに来てもらっちゃ困るからかといってイスゲがこのまま来ないというのもそれもまた困るからで、余計なことまで言わせるんじゃないジャミ。とにかくヒントは4つの伝統に書いてあるジャミ。ゆっくり楽しむがいいジャミ。ではさらばジャミ、ジャミジャミジャミバイバイキーみたいな感じだね。ジャミングも行っちゃったぞ。イスゲどうする。仕方がないな。言われた通り4つの伝統を調べてみよう。あ、じゃあパパッと調べます。はい、到着。なんだ次は。この辺りだよな、ジャミングモンが来いって言ってた場所は。そうか、ここが太陽光発電所か。イスゲ、イスゲ、ねえ誰、え、ナオト。あ、ナオトだ。どうした、どうしたんだ。すっごく険しい顔しちゃって。今すぐ俺とバトルしろ、イスゲ。どうしたなんで、なんだって。今すぐ俺とバトルしろと言ってるんだ。いきなり何言ってるんだ、ナオト、おかしくないか。ナオト、イスゲとバトルしないって言ってたぞ。いいんだよ、ロギモン。ナオトがそう言うなら、きっと何か事情があるんだ。そうだろう、ナオト。覚悟はいいな。行くぞ、イスゲ。勝負。さあ、強くなった私と勝負しようじゃないか、ナオト君。さあ、サテラモン行きましょう。相棒はどうしよっかな。ドガッチモンで行きましょう。さあ、サテラモン。ドガッチモン。かっこいいよね、なかなか、メザドラモンか。でソーシャルがね結構食らうんで相性はいいんですよね。ていうか一個もないやん一個もないじゃんソーシャル。じゃあ、ブックモンで、とりあえずダメージを食らわしながら回復、回復じゃない、能力を上げる。チュー電子書籍。うん、まあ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 、よし来た、セキュリティアップ。おー、これは食らうぞ。うん、そんな効かなかったね。マジかよ、ゴシップ厄介だね。さてと、これだね。あ、でも相性悪いな。めっか。さあ行こう。電卓。食らうぞ。全然効かんじゃん。おー、やばくないこれ。全然効かん。なんだこのバトルは。さあ、どんどん攻撃していきましょうか。ね、とりあえず能力上げようかな。脳トレ。よーし、クラック75。いらない。おお、よし、とりあえず必殺技ぶち込んでいきましょうか。いや、いいの来た、ロギボン。さあ決めようぜ、ログイン。食らうんじゃない、よっしゃ、素晴らしい。ゴシップモン、ゴシップモン、まだいけるからちょっと山札を引く感じでいきましょう。さあ行くぜ、
と遅くか。よし、次で必殺技をぶち込んでいきましょうかね。なんだ、ドクター回復系か。お、自分でオーバークロックにした。ディフェンスが下がる、セキュリティも下がる。こいつはやっとかないと厳しそうですね。行きましょうか、必殺一中コズミックレイダー。そこラックイン、いけ、よっしゃ。イスケ、ここまでやるとは相変わらず目障りなやつだ。あの声の主、俺たちこんなことをさせるのが目的だったというのか。ナオト、今何か言った？俺からイスゲに伝えることなど何もない。行くぞロガモン、イスゲなどここで断ち切ってやれ。はいですナオト。さあロガモン、ロガモンいいよね、この絵の感じ好きだな。さあとりあえずソーシャルですね、ロガモンは。どうしましょうか。さあドローモン行きましょう。エンタメアクションペイント、ペチャ、能力上がれ。よし来た。あれ効果なかった、どういうこと。おお必殺を出してきた。うお、やばそんな効く。よしどうしようかな。じゃあスコープも行きましょう。さあスピードはこっちが速いと思いますので、一撃で持っていく感じ。さあどうする、 SNS 行きましょうか。いっぱい属性使っていればダメージが上がりますんで、もしかしたら OK 来た。まあクリティカルだったね。よしなんとか勝った。やっぱ強えなぁ、ナオト。さすがだぜ。よし。あ、ロガモンもらった。俺が負けた。俺だってギリギリのバトルだったよ、こんなにアポンバトルが厳しいものだなんて思わなかったが。お、イスゲもうダウンなのか。イスゲ、俺ももう動けないが。ナオト、ちゃんと戦えなくてごめんなさい。ジャミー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 、おやおや、ちょっとやりすぎだったジャミー。アプモンバトルでこんなになるなんて、さすがにアプモンの俺も思わなかったジャミー。イスゲとナオトをぶつけてやろうと思ったジャミーが二人が倒れるだなんて、まさかこんなバトルになるとは思わなかったジャミー。ジャミジャミー、やっぱりそれが狙いか。同時にナオトとイスゲをこんな風にバトルさせるなんて許せない。え、二人はたった今倒れたのじゃないジャミーか。当たり前だ、あんなに様子がおかしなナオトと本気でバトルするわけないだろう。まったく何がガクだ、わざとらしい。ナオトだってガクって言っただろ、ガクって。あれはイスゲにただ調子を合わせただけだ。もういつげ大丈夫だったのか。ナオトもよかったです、よかったです。そんなことよりお前が黒幕だったのか、ジャミングモン。
待つジャミ。ミオの行方がわからなくなってもいいジャミか。貴様、あの子がどこに行ったか知ってるのは俺だけジャミ。おあつらい向きにお前ら二人はあの女の子のことになると操りやすいらしいからな。利用させてもらうためにあの子を呼びおびき出したジャミ。ミオをおびき出した。そうジャミ、お宝アプリのふりをしてアプリドライブが当たるキャンペーンだと呼び出したジャミ。アプモと仲良くなるためのアプリドライブがもらえると教えたらのこのこついてきたジャミ。あの子を騙すのは全くもってちょろかったジャミ。でもうまく誘導するのはものすごく苦労したジャミ。だから時間稼ぎが必要だったジャミ。アプモンと仲良くなりたいミオをそんな風に騙すなんてひどすぎるだろ。お前みたいなアプモンがいるから。ミオはどこだ、無事なんだろうな。ちょっと離れた町のいいとこに連れて行ったジャミ。俺の隠れ家ジャミ。そこでおとなしく待っているジャミよ。あそこはテレビもいっぱいあるし退屈せずに待ってると思うジャミ。まあ外に連絡だけはできないよう、ジャミング電波だけはかけさせてもらっているジャミがね。イスゲとバトルをしたらミオを返すという約束だ。バトルはしただろう。確かに面白いバトルを見せてもらったけど全然本気でバトルしないジャミ。だからあの子を返すのはお預けジャミ。ジャミジャミジャミ。くそ、逃げられたか。ジャミングモンのやつ、隠れ家について気になることを言っていたな。テレビがいっぱいあるってことはあいつの隠れ家、もしかしてテレビを売ってる店か何かか。それならジャミングモンが最初に騒動を起こしたニコ玉川の店じゃないかな。うん、そうだよ。あそこには大きな電気屋があったし。ニコ玉川の電気屋だな。行くぞ、ロガモン。はい。ナオト、待って。なんだいすげ、俺は急いでるんだ。ミオを心配するナオトの気持ちはわかるけど、一人で全部解決しようとするなよ。言ったはずだ、俺は誰にも頼らない。俺は自分一人の力で。一人じゃなくてもいいだろう。俺とナオトの二人でミオを守ってもいいんじゃないか。くそ、勝手にしろ。ああ、勝手にするさ。勝手にナオトと一緒にミオを助け出すからな。ロギモンも一緒だぞ。うん、そうだな。みんなで一緒にミオを助けよう。さあ、ということでニコ玉川へ行きましょう。さあ、到着。ナオト、待っててくれたんだ。別にお前を待っていたわけじゃない。これを見ろ。臨時休業だって。あれ、この店今日はお休みなんだ。ジャミングモンが何かやらかしたらしくて今日は休みだそうだ。臨時休業か。これってきっとジャミングモンの罠だよね。罠だろうが何だろうが俺は構わない。行くぞ。いや、ちょっと待って。ジャミングモンが待ち構えてるはずだからさ。それなら準備できてるかちゃんと確認してから店に入るんだな。あまり待たせるようなら俺一人で先に行くぞ。いや、いつでも OK ですよ。イスケ、準備はできたのか。準備ができたならグズグズしないで店に入るんだな。あまり待たせる。あー、さっき言ったやん。じゃあ行こうか。臨時休業なのに入れんの？あ、開かない。おい、何があった？扉が閉まって入れなくなったぞ。これもジャミングモンが原因。またあいつか。何とかして開かないのか。どうすればいいんだろう。あのすみません。君はローガモン？ごめんなさい、ごめんなさい。イスゲについてきたらナオトと分断されてしまいました。え？ちなみにロギモンはナオトと一緒にまだ外にいるぞ。あら、バディ交換？ロギモンは外なの？そりゃ困ったな。ロガモン、なんとかならないか。
ミオを助けたいんだ。はいです。ミオはナオトの妹で、ジャミングモンは確かにやりすぎです。なんとかしなきゃですね。あ、そうです、そうです。何、ロガモン、扉を開ける方法を思いついた？はいです。ジャミングモンが扉のシステムにいたずらしてるわけですが、僕の力でここからシステムを落とすことができると思います。その直後に外にいるロギモンがシステムをつなぎ直せば、多分扉は開きますです。そうか、一旦扉の電源を切ってもう一度つなぎ直すんだな。うん、それやってみよう。ロギモン、今の話聞こえた？分かったぞ。システムをつなぎ直すタイミングを教えてほしいぞ。ロガモン、ミスするなよ。はいです、頑張ります。よし、それじゃあ合図を出すからね。何がいいかな。行くぞ。それじゃあ行きます。システムオフ。よし、1、2の3、今だよロギモン。システムオン。お、開いたんじゃない。やったね、ロガモン、君のおかげだ。えへ、はあ、大成功だったぞ。ナオト、君のロガモンのおかげだよ。ありがとう、ナオト。ふん、扉が開いただけだろ。それにロガモンならこれくらい当たり前だ。ロガモン、さっさとミオを助けに行くぞ。はいです、ナオト。ナオトには素直じゃないな。こういう時くらい一緒に喜べばいいのに。でも急げ、ロギモンたちも急いでミオを助けに行かないとだぞ。よし、行きましょう。エレベーターが動かないようだな。原因はアップモンだろ。俺は手がかりを探している。急げ、お前もこの辺りを調べてみたらどうだ。あれ、このモニター、何か文字が書いてある。帰れ、これ以上先に進むな。帰れ、これ以上先に進むな。急げ、これはミオを助ける手がかりかもしれないぞ。確かにミオを助け出すヒントかもしれないけど。おい、すげえ、何か見つかったのか。このモニター、ミオを助け出す手がかりになるかもしれないんだ。ちょっと調べてみるよ。ミオを助け出す手がかり、ジャミングモンの居場所か。うん、違うかもしれないけど。ここは俺たちが調べるから、ナオトは他を渡ってくれよ。わかった、こっちはこっちで手がかりを探す。よし、このモニターを調べてみよう。さあ行きましょう。はい、到着。なんだ、もう帰れって言ったのにここまで来ちゃった。レコ、あれはロコモンアプリのアップモン、レコモンだぞ。私絶対にあなたたちをさ、この先に進ませない。レック、噛むね。あなたたちがミオちゃんを困らせている悪者。レック、ん？は？ミオを困らせているのはそっちじゃないのか。何をおっしゃっている。レック、トップアイドルミオちゃんを困らせる悪者どもめ。私はあの方からちゃんと聞いたでございます。レック、あの方ってジャミングモンのことか。レックモン、それって絶対に騙されてるよ。うるさい、ミオちゃんを守るのはファンクラブ会員ナンバー1号、私の宿命でございます。レック、ちょっと待てっては。本当なんだかおかしな話になっちゃってるよ。問答無用。レック、あなたたちの負けっぷりしっかり録音するでございます。レック、倒したる。ウェザー、これは特殊。よーし、負けたでございます。レック、ミオちゃんを狙う悪者を止められなかったでございます。レック、レックモン、俺たちはミオを狙う悪者じゃないよ。レック、そうなのでございます。レック、それどころか逆にジャミングモンのいたずらで連れ去られたミオを取り返しに来たんだ。なんと、悪いのはジャミングモンの方でございます。レック、そうだ、レックモン、お前は悪者の味方をしていたんだぞ。
かが、それはショックでございまれっく。私はトップアイドルミオちゃんを守りたかっただけでございまれっく。そのミオがトップアイドルってどういう意味なの？ジャミングモンがミオちゃんを連れてきたとき、私一目惚れしたでございまれっく。聞いてください、レック。これがその時の録音でございます、レック。再生モードオン。ジャミングもさっきオーディオルームにいた女の子誰でございます、レック。超可愛い子だったでございます、レック。ジャミジャミ、あの子はトップアイドルのミオちゃんジャミよ。人気がありすぎて悪い奴らに襲われそうだから、俺様がかくまってやってるジャミ。おお、人気がありすぎて襲われそうて、襲われそうなんて、さすがトップアイドルでございまレック。そうだジャーミー、いいこと思いついたジャーミー。レコモン、お前はあの子のファンクラブ1号に任命するジャーミー。だから追いかけてくる悪者を追っ払うジャーミー。コテンパにしていいジャーミーよ。この後この店に入ってくるのがその悪者ジャーミー。しっかり追い払うジャーミーよ。わかりましたレック。ファンクラブ1号の私に任せるレック。そんなわけで、あなたたちを追い払おうとしていたでございまれっく。そんな話、嘘もいいところだよ。大体おかしいじゃないか。人気のトップアイドルなのに、今さらファンクラブの1号なんてさ、他にもたくさんファンがいるはず。おお、確かにその通りでございまれっく。ミオちゃんのあまりの可愛さに、私興奮しすぎて真実が見えなかったでございまれっく。あれれ、レック、さっき録音に続きがあったでございまレック。もう一つ再生モードオン。まったくレコモンは録音しか脳のないアプモンジャミ。簡単に騙されてくれたジャミ。でもアプリドライブが欲しくてのこのこと騙されに来るミオとはお似合いだジャミ。まあこれでイスギをまた困らせてやれるジャミ。ジャミジャミジャミ。ジャーミングもなんてひどい。私録音だけじゃなくて再生もできるでございまれっく。それから早送りも早戻しも一時的も、さらにはノイズ調整までできるでございまれっく。いやいや、怒るとこそこじゃないだろ猫も。怒るところはそこじゃないぞ。はっ、そうでございまれっく。ジャーミングもに騙されたでございまれっく。でも私にとってミオちゃんがトップアイドルなのは変わりないでございまれっく。ジャミングモンに言われて妨害電波でエレベーターを止めてましたが、もう必要ないでございまれっく。ミオちゃんは2階のオーディオルームにかくまっているでございまれっく。ミオがいるのは2階のオーディオルームだね。ありがとうレコモン。早くミオを助けに行こう、急げ。よし行きましょう。オーディオ開いた。ミオ、お兄ちゃん、急げ。ミオ、ここから出られないの。スマホも繋がらなくて、外に連絡も取れないし、来てくれて助かったわ。今ここを開けて助けてやる。ちょっと待ってろ。勝手なことしてもらっちゃ困るジャミ。ジャミングも、よくも見よう。え、誰かいるの？ミオには見えないけど、もしかして新しいアプモンちゃん？そうか、ジャミングもアプリアライズされていないから、ミオには見えないんだ。すぐそこにミオをここまで連れてきた悪いアプモンがいるんだよ。悪いアプモンとはあんまりない言い草ジャミ。ちゃんとここまでエスコートしたジャミングモン様と紹介し直してほしいジャミ。もしかしてアプリドライブがもらえるお宝アプリのこと教えてくれたアプモンちゃん。アプリドライブがもらえるお宝アプリ。ああ、ジャミングモンの言ってた。お宝アプリの指示通りにこの店に来たらミオもアプリドライブがもらえるって。ミオもアプリドライブ持ってたらまたみんなで一緒に遊べるでしょ。ミオ、言いにくいんだけど、それ嘘だよ。え、嘘なの？そんなのないよ。
ジャミジャミジャミ、人間は欲しいものがあればそれに釣られて何でもするジャミ。こんな単純な嘘にだって簡単に騙されてくれるジャミ。ジャミングマン、お前ひどすぎるぞ。ミオの気持ちをこんな風に利用するなんて。ジャミジャミジャミ、一番悪いのは妹に心配かけるようなどこかのバカな兄貴だジャミ。バカな兄貴がもっとしっかりしていれば、妹ちゃんはアプリドライブなんて欲しがらなかったかもしれないジャミ。ごちゃごちゃとうるさい。俺の妹に手を出したんだ。覚悟しろよジャミングも。おっとバトルはごめんジャミ。ジャミングテンパー。お前らのアプリドライブバトルできないよ。ジャミングさせてもらったジャミ。前に若葉のアプリドライブでバトルができなくなったあれか。そうジャミ、これで俺様とはバトルできないジャミ。くそ。さーて俺は次のいたずらの準備でも始めるジャミ。まだこれ以上悪いことを企んでるのか。この女の子見ていて思いついたジャミ。アプモンのこと教えてやれば興味を持つ連中は他にもいっぱいいるジャミ。だからこれを悪いことをしたがっているやつにばらまいてやるジャミ。それはアプリドライブ。そうすればあっちこっちで問題がたくさん起きてすごく面白いことになるジャミ。人間だってちょっとそそのかせば悪いこといくらでもするジャミよ。他人の悪口を言うのが生きがいみたいな連中なんかそこら辺にいるジャミ。そんな連中にアプリドライブを渡せばそれだけで 大混乱だジャミ。考えるだけで笑いが止まらないジャミ。ジャミジャミジャミ。そんなことさせるもんか。え、なになに、どうしたの。悪いアプモンがアプリドライブをばらまいて人に悪さをさせようとしてるんだ。え、そんな。みんながアプリドライブを悪いことに使ったら悪い道具みたいになっちゃう。お兄ちゃんもイスゲもアプモンちゃんたちもみんな悪い人だと思われちゃうじゃない。そんなのダメ、絶対にダメ。そんなのダメだよ。ミオの言う通りだ。なんとかなんとかしなきゃ。え、こんな時にトークが来た。ミオちゃんの優しい心、魂に染みましたでちゅ。このトーク一体どういう意味。あ、俺にもトークは。この場をうまく収めるチュートリアル教えてあげまちゅ。よく注意して聞くでちゅ。なんだってチュートリアル。まずはロギモンの力でオフラインオンラインに接続して1階にいるレコモン呼び出すでちゅ。え、どうしよう、こいつの言っていることを信じていいのか。 OK。わかった、信じよう、ロギモン。頼む。おう、つなぐことなら任せとけ。オンライン接続だ。次はナオトさんの番でちゅ。どうなってるんだ、俺にもトークが。ネコモンが来たらロガモンの力でこの場をロングオフするでちゅ。そうすればジャミングモンの逃げ場がなくなるでちゅ。誰が送り主か知らないが他に手はないか。ロガモン、俺たちもやるぞ。はいです、わかりましたです。お前ら何をこそこそ話してるジャミ。お待たせしましたでございまレック。私もトークをもらってお手伝いに来たでございまレック。なんだなんだ。録音していたジャミングモンのジャミングパワーをフルパワーで流すでございまレック。はっ、エレベーターを止めるために録音させた俺様のジャミング電波。ちょっと待つジャミ。フライ、私を騙してミオちゃんを閉じ込めた罰でございまレック。うぎゃー、ジャミング電波って超効く。え、何か急に落ちてきたよ。さあミオちゃん、今こそそのアプリドライブをその手にするでちゅ。え、これがアプリドライブ。
拾ったわよ。じゃあミオちゃんがアプリドライバーを手に入れたでちゅ。これにてミオちゃんをアプリドライバーにする作戦チュートリアル終了でちゅ。え、ミオがアプリドライバー、あなたアプモンちゃん。チュートリアルアプリのチュートモンでちゅ。今までミオちゃんのスマホの中からずっとミオちゃん見ていたでちゅ。ミオちゃんはアプモンが見えないのにアプモンを友達だと言ってくれたでちゅ。ミオちゃんアプリドライブが悪いことに使われるのは良くないとはっきり言ったでちゅ。アプモンへの信頼、そしてまっすぐな正しい心、本当に魂に染みたでちゅ。ミオちゃんのためにチュートモンとしての力を存分に貸すと決めたでちゅ。それじゃあチュートモンちゃんはミオのアプモンちゃんになってくれるの？そういうことでちゅ。バリアプモンとしてよろしくお願いしまちゅ。ああずるいでございまれく。私もミオちゃんのアプモンになるでございまれく。やった、よろしくね。何がよろしくだジャミ。アプリドライブを勝手に自分のものにしやがってジャミ。ミオちゃんやみんなにかけた迷惑、これまでの悪行三昧、決して許さないでちゅ。お前のかけていたジャミング電波もさっきの電波攻撃で無効になっているでちゅ。ってことは今はバトルできるんだね。覚悟はできているな、ジャミングモン。待つでちゅ、ナオトさん。ナオトさんはこのままジャミングモンが逃げないようこの場をオフラインにするでちゅ。アプリドライバーになりたてのミオちゃんにジャミングモンの相手はまだ早いでちゅ。ジャミングモンの相手はイスゲさん。イスゲさんがやるでちゅ。わかった、行くぞジャミングモン。お前だけは、お前だけは落とす。行くぜアプリアタイ。来たこれ。きたエントモン。ただ見た目はねメディアモンの方が好きだね私的には。さあやっちゃいましょうか。とりあえず能力を上げていく。脳トレ。さあ決めようかエンタモン。この悪さの塊みたいなこいつを粉砕してやろうぜ。行こう、ポルテメロス。いっけー、よっしゃー、ちょん乗れてる。参った参った、俺様の負け、許してちょうだいジャミン。俺の妹に手を出しておいて許してもらえると思ってるのか。二度と悪さできないようにしてやる。あれ、ナオトもバトルをするですか？だったらオフライン解除です。あ、ロガモンまだ解除しちゃいけないでちゅ。おやおや、ラッキー、逃げ道を作っていただきありがとうございますジャミン。しまった。ああごめんなさい、ごめんなさい、ナオトもバトルするかと思ったんです。じゃあミミン、
イスゲ以外の邪魔をするとろくなことにならないジャミ。今度からイスゲだけを邪魔してやるジャミよ。え、まだ懲りてないのかあいつ。完全に逃げてったぞ。ナオト、ごめんなさいです。まあいい。ミオが無事だったんだから。それにしてもだ。わ、ちょっともんちゃん、すっごくかわいい。チューチュー、かわいいだなんて面と向かって言われると照れるでちゅう。レコモンも見方によってはかわいいかもしれないでございまレック。ふん。ミオまでアプリドライバーになるとはな。あれ、ノート笑っちゃって意外と嬉しいの？な、これは呆れているんだ。あれだけ止めたのに、イスゲもミオも結局二人ともアプリドライバー。お兄ちゃん。ミオ、いいか。こうなったら仕方ないとはいえ、アプモンバトルは危険なんだ。お前はバトルなんかしないで、おとなしくアプモンと遊んでいるよ。行くぞ、ロガモン。はいです、ナオト。お兄ちゃんなんかあかんべーだ。せっかくアプリドライブを持ってるのにバトルしないわけないじゃない。ねえ、すげえ、早速ミオとバトルしようよ。ミオにはまだ早いよ。いや、バトルしようよ、今すぐしようよ。しょうがないな。え、バトルすんの？イエーイ、すげえ、バトルやるのかい？ MC もイスゲがバトルをやると聞けば俺様の出番ってわけだぜ。新たなルーキーのデビュー戦か。おお、しかも相手はかわいこちゃん。今すぐ特例作ってバトルできるようにしちゃうよ。なんだ、イエーイいきなり出てきたブモンちゃん。じゃあミオもバトルできるの？イエス。でもイスゲとバトルするならハンディキャップが必要だな。ちょっと特例の上にハンディキャップとかなんかミオに甘すぎない？当たり前じゃん。可愛い子ならバトル動画の再生回数稼げるじゃん。大食いと動物と可愛い女の子は再生回数を稼ぐ。それがこの世の真実。特別にお嬢ちゃんのデッキにはバトルが盛り上がるような部門も入れてあげちゃうぜ。ちょっと、だからミオに甘すぎないねえ MC も。今回だけのアプモンデッキで特別版のバトル、イスゲを懲らしめちゃって。懲らしめるってまるで俺が悪役みたいじゃないか。ねえイスゲ、バトルしようよ。わかったよ、じゃあ一回だけだよ。話は決まったな。それじゃあイスゲの準備ができたらスタートだ。準備ができたらお嬢ちゃんに話しかけるんだぜ。はい、ということでバトルまでやりましょうか。今日はもうね、喉が枯れそう。イスゲ、準備できた？特別版ルーキーバトル始めて OK？ さあ行こうか。よし、ミオバトルしようか。今日の最後のバトルです。 OK、 出張サイバーアリーナ特別版ミオ VS イスゲ、バトルスタート。勝った。最後ちょっとグダグダなりましたね綺麗に決まらんかったな。まあいっか。よし、勝利。あ、今回はね、声出しすぎてすごい疲労が半端ないっすよ勝った、強かった。強すぎでしょ。作ってなかった、やばかったね。結構イエーイ、さすがベテランイスゲだぜ。ルーキーも検討したけど特別版のバトルはイスゲの勝利となりました。あー、負けちゃったけどすっごく楽しかった。ノギモンもミオとバトルつなげて楽しかったぞ。チューチュー、ミオはアプリドライバーとしてとっても筋がいいでちゅ。今のバトルの実況動画は私の一種の宝物でございまれっこ。ミオ、もっともっとバトルして強くなるから、イスゲ、またバトルしようね。ああ、約束するよ。これからミオ、イスゲやゆかり先輩やみんなといっぱいバトルするんだ。お兄ちゃんともバトルできるかな。
ああ、きっといつか昔みたいにナオトとも仲良くやれるさ。そうだね、うん、頑張ろう。それじゃあ、すげえ、ひふみが丘に帰りましょう。はい、ということで今回はね、ここで終わりたいと思います。はい、もうね、声がね、枯れる声が枯れる、もう。はい、ということでご視聴ありがとうございました。はい、今回はね、なかなかの熱いストーリーでね、私もちょっとね、張り切っちゃって声張ったらね、うん、ちょっと声出づらくなっちゃいました。うん。はい、ということでご視聴ありがとうございました。もしこの動画が良ければいいねボタン、悪ければバットボタン、それからチャンネル登録、ツイッターフォローとよろしくお願いいたします。ではまた次のこの世界でお会いしましょう。See you again. バイバイ。